背景からして生息地は都市部。となるとそこまで大きい生物ではないのか。そして本日解説するのはドスティアサウルスだ。和名新緑シロマダラ。分類は爬虫綱、新竜目ビエホビウム科、トラチェリオサウルス属ドスティアサウルス種だ。あれ？トラチェリオサウルス属って結構大きい種類が集まる分類じゃ？大きい種類が多いが、この種は都会の狭い環境に適応し、小型化したらしい。主にゴミなどを漁るが、稀にペットや鳥類等を襲い、捕食している。ペットの行方不明の多発を問題視したある地域では、大規模な駆除が行われ、絶滅したそうだ。これが人とのサイズ比か。なかなか大きいな。ところで、駆除によって何か増えたみたいなことはないのか？競合相手がいなくなった、サルパブエルパが大発生して再度、他の地域から取り寄せられた、ドスティアサウルスが放たれたらしい。ドスティアサウルスは、サルパブエルパの卵や幼体も、捕食し増えすぎるのを抑えていたそうだ。やはり、動物等の関係には、手を出すべきじゃねえな。そうだな。予想外の被害を招きかねん。ちなみに解説は終わりだ。